スタートしました。好スタートは4番グランデスバル、ポーンといいスタートを切りましてリードを1馬身半取ります。7番金利マーシャル、押して9番リラコサージュ2番手に上がっていきました。9番リラコサージュが2番手、7番金利マーシャル3番手、10番リベルタス4番手追走で2コーナーカーブ、これから向こう上面、あとは11番のシャドーバンガード、そして2番のジャングルハヤテが続いていきまして、その後ろ8番ガチバトル、そして間6番ロジサンデーが行きます。3番ヘルデンテノールが後方から2投目、後方3投目に上がって、後方2投目に5番のネオブラックダイヤが続いていって、3馬身ほど空きました。1番ブリッジクライムは最後方待機です。向こう上面中ほどを過ぎていきます。先頭4番のグランデスバル、リードは3馬身です。2番手には9番のリラコサージュ、1馬身差3番手、10番リベルタスが続いていきます。その後は並んで、外は8番のガチバトル、内は7番金利マーシャル、間は11番のシャドーバンガードで3コーナーカーブに入っていきます。1馬身差中段から後ろにかけまして、6番ロジサンデー、2番ジャングルハヤテ並んで、その後ろ3番のヘルデンテノール、あとは5番のネオブラックダイヤ、最後方1番のブリッジクライム、馬群に追いついています。3、4コーナー中間残り 800m、 依然として4番グランドスバル逃げて4馬身のリード、2番手9番リラコサージュ、10番のリベルタスが徐々に2番手に並んでいきました。その外から8番のガチャバトル、2番手集団3頭並んで前に接近していきます。さあ先頭単独で4番グランドスバル直線コースに向きました。並んでくるリベルタス、外からガチャバトル、さあ今度はリベルタス先頭に変わるか、ガチャバトル並んでいる、そして金利マーシャル内をついて間を狙ってリラコサージュ、追い込んでくるのはロジサンデー、シャドーバンガード、さらにはヘルデンテノールぐんぐん追い込んできます。さあ粘るグランデスバル、グランデスバル再びリードを取りに、おっと落馬、おっと落馬、2番ジャングルハエテ落馬です。残り 200m、 粘る粘る、4番グランデスバル、グランデスバル粘る、リベルタスが2番手、3番手には内7番のカネトシマーシャル、そして9番リラコサージなど、先頭4番グランデスバル結局逃げ切ってゴールイン。2着は10番リベルタス、3着7番カネトシマーシャル。